盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷4世4代目北谷隆一です。今回ですね、春から夏にかけてねやっておきたい作業というのを僕の思いつく5つをちょっと、考えてみましたので、それを発表していきたいと思います。で、本題に入る前に少しだけお時間ください。今無料のメールマガジンやっております。説明欄概要欄の方からメールアドレスだけでね登録して定期的に届くメールマガジンのありますので、そちらでよかったら登録してみてください。はい、では本題に入ります。これもう持っちゃおうかな。こちら春夏にやっておきたい作業ということでね、ちょっとバーっといってみますね。はい、1番棚場の見直し、はい、2番軽い剪定で日当たり改善で、3番元気な木はしっかり肥料とで、4番病害虫のチェック薬剤散布、5番は、新芽の成長や気温上昇による、水やりのペースアップと、はい、これ5つね、こんな感じで特にね最後の方は本当にちゃんとしないと枯れる可能性あるんで、よかったら最後までしっかり説明聞いていただけたらなと思います。まず1番目棚場の見直しなんですけども、冬の間はねどこ置いとってもね日当たりも悪くても冬ならではでねあんま成長しないんで結構いけるんですけど、春この成長してきだしたら、成長の早い子遅い、早い木遅い木があったりするんですよね。そういうのを例えば水やりのやりやすさのために、成長の早い子ばっかり成長の遅い子ばっかり分けるっていうのもいいですし、あと日当たりをすごく好む木はなるべく日当たりのいい方に持っていくと。冬の間は良かったけど春ね芽を伸ばすためにちょっと置き場ちゃんと考えないとなみたいな感じでね、そういう棚場の見直しっていうのは一回ねその春の間にはやった方がいいんじゃないかなと思います。はい、じゃあ2番、軽い剪定で日当たり改善、これどういうことかと言いますと芽がねどんどん伸びていくんですけど、その大きい芽小さい芽とかね混んでるとことか、そういう、上に棚があるとかでね日陰になるようなところはやっぱその成長期でも成長があんまりしてくれなかったりするんですね。で冬の間にそういうのをしっかりね日当たりよくスカスカっとしたような枝の状態にできてたらいいんですけど、いろいろね忙しくて間に合わなかったっていう場合は、こんな感じ、こちらちょっと見ていただいたらと思うんですけど、これ結構モサモサしてね強い芽強い枝があったり弱いとこがあったりするんですね。こういうのはね冬の間にしっかりとすっきりさせておければ良かったんですけども、忙しかったとかここまで手が回らなかったみたいなんで、こういう状態になってたら、芽切りまでねまだ時間があるっていう場合は切ってね、なるべくいらない枝いらない芽はいらない枝かないらない枝は切ってしっかりといる枝に栄養がいくように、はい、芽切りがちゃんとできるようにしていくっていうのも大事ですね。例えばこれ芽が今折れるとね芽切りのタイミングがもう分からなくなっちゃうんで、あくまでも周りの芽折らないように枝抜きみたいなねこんな感じでもうちょっと軽くねこんな感じですよっていうぐらいですけど、混んでるところちょっとねこういう葉っぱもなるべく芽が折れないようにね、結構折れやすいんで、はい、本当はもっとしたらいいんですけどこんな要領でということですね。ここも取っちゃえ、とにかく折らないように芽が折らないで、ちょっとすっきりした分この残った数が減った芽に栄養がね行きやすい、芽が大きくなりやすい、芽切りがしやすいってことになりますんで、冬の間にね間に合わなかったとかで今が時間が今の時期にやっと時間ができたみたいなであれば今ねなるべくすかすみたいな間引くっていうような作業をしてみてください。はい、3番目ですね元気な木にはしっかり肥料をやってくださいと。はい、肥料もね暑い時期はちょっと悪い場合があるんですけど、それまではねしっかりやってください。芽の伸びがねしっ
かりあって、それで芽切りをするっていうのが一番、黒松系はね、五葉松も元気な子ほど肥料やればいいかなと思います。もう本当にあまりにも元気で葉が伸びすぎてちょっと嫌だなと思ったら肥料を控えるっていうのもありだとは思うんですけど、基本的には元気な子には肥料をやってください。で逆に言うと元気じゃない子には肥料をやらない場合がありますね。まず代表的なのが春なんでやっぱ植え替え皆さんよくされると思うんですけど、植え替え直後は上の葉っぱとか芽はね元気な状態変わらないんですけど、根の中はねこの砂の鉢の中は根切られてね結構元気じゃない状態には一応なってるんですね、植え替えして。根の切り方にもよりますけど、だからそういう状態で肥料をやったらこれねちょっと難しいんです。浸透圧の関係で肥料の方にね水分が木の中から出ちゃってね、木の中が乾くみたいな科学的な何かあるらしいです。だからもう基本的に植え替えて根をいっぱい切った後には肥料やらない、上が元気そうでもね。はい、あとはそうですね、ちょっともう枯れそうみたいなね、この子大丈夫かな戻るかなみたいな微妙な子にも肥料やらない方がいいですね。すごい人間で例えると病気でね病院で入院してる最中に脂っこいステーキあげるようなね、もういっぱい食べろみたいな言ってるようなもんなんで、やっぱその弱ってる時には弱ってるなりの、対応をした方がいいということで、だからおさらいしますと、3番ね元気な子だけに肥料をしっかりやりましょうと。調子が悪いから肥料で治そうっていうのはちょっと危ない場合があるんで、これ本当ねそこ間違うと枯れそうな木がもう枯れるっていう方にねとどめ刺すみたいになるんで、ここ本当に肥料危ないんで気をつけてください。じゃあ次いきます。4番目、病害虫のチェック薬剤散布と、さっき言ったんですけども、あったかくなるとね虫とか菌とかねいろいろ活性化されてきます。活発になります、活動がね。でやっぱその都度薬剤散布、まずうち松なんで五葉松でも黒松でもよくつくのが貝殻虫ですね。だから貝殻虫につかれたら枝とか結構、本体まではなかなか枯らさないんですけど結構枝枯れ起こす原因になります。でもあんまりにも放置してたら本体も枯れると思うんですけどね。だから量がいっぱいあったらね、なかなかうちみたいにたくさんあったら農協さんとかでしっかりした薬剤を買ってすごい量わーっとねやるんですけど、ご自宅でそんなに数がないっていう場合だったら、貝殻虫に効く、殺虫剤みたいなスプレー式のとかね、そういう市販のもの軽いものを、用法用量守ってやるみたいな。で貝殻虫と合わせてねダニ葉っぱにつくダニ、葉ダニっていうのがあるんですけど、それも暖かくなりだすと結構湧きます。でそれはですね枯らすまでにはあまりにもほっとくと枯れるんですけど、結構葉っぱのね栄養分吸ってね葉っぱが嫌な黄色っぽい感じになるんですよ。ほんで大発生そうつくとね結構見えるんですよね。小さい粒、もうゴマよりまだ小さいぐらいの粒でね、それがね大発生したら本当にねもういっぱい葉っぱについてねかなり気持ち悪い状態になるので、それも多分ね貝殻虫も肌にも効くみたいなスプレーが売ってたと思うんで、そういうのをやるとかね。ただ肌にはね同じ薬ばっかやってるとダニの中にね効かないダニが出てきてね、その子にはもう同じ薬効かなくなるんで、できたらまた違うね薬を、交互にやれたらいいのかなというとこです。うちはもうやるときはもう毎回でかいボトルでねやれるんですけど、市販の場合それでいけたらいいなというとこですね。4番ね病害虫のチェックと薬剤散布ですけど、これ本当ねこれもほっとくと枯れる。あと病害虫の病気の方菌、これも結構枯らされます。本当にもううちもやられました。これ5月ぐらいから8月ぐらいの間にね結構菌ってね感染しやすいんですね。で水を伝って水から水へ移るみたいなのが多いらしいんで、地面からちょっと離しとくとか水はねするようなね高さで盆栽を
置いとかないとかね、ちょっと高い場所に置いとくとか、そういう防ぎ方だったり、病害虫を防御する薬剤、代表的なところでキノン銅っていうね、水和銅剤っていうのが銅剤のキノン銅っていうのがあるんですけど、そういうのを感染する前にかけるとかね。で感染してしまったら今度トップジン水和剤とかってね、治療効果のある、他にもあると思うんですけど、治療効果のある菌に対しての薬とかね、この辺ちょっと難しくてなかなかずっと言ってたら時間かかっちゃうんですけど、大体そのあたりが代表的なお話かなと思います。これも本当油断したらかれるので気をつけてください。で最後5番目、新芽の成長や気温上昇による水やりのペースアップと。春から夏にかけてやっぱ気温がね、春でも3月頃ってまだまだ寒い感じですけど、4月ぐらいになったらちょっとあったかいなみたいな、もう5月になったらもう暑いなみたいな感じでね、この3ヶ月のこの気温上昇とそれに伴うね、木もねそれ喜んでね、あったかくて成長できるんで水もいっぱいくれてわーみたいなね、そんな感じになるんで、そこの水やりのペースは本当大事だなと。で木もね喜んで水いっぱいくれてわーみたいな感じにならない場合は、その水をやらない場合はやっぱり木もね成長したいけど、その元となる栄養の元となる水とかがね、肥料も含めてそれが少なかったら成長はできないんで、例えばこれちょっとこんな感じでね、小さいですけどやっぱ今5月1日ですけど、やっぱ3月の中旬ぐらいからですかね、この新芽真ん中がね小さかったのがどんどん伸びてね、これぐらい元気になったらもう3月の涼しい時期のあんまり芽が伸びてない時期に比べて、今5月1日ですけどだいぶ多分乾き具合違いますね。もうちょっと今収録中ですけど、見た感じ早く水やらないとなっていう、もう今1日1回ぐらいです。5月1日で1日1回ぐらい。これもうちょっといくとね、2日で3回みたいなことが起こるんですよね。今日昼間にあげましたとなったら次の朝一と夕方にやるみたいなね、2日で3回みたいな。で朝一と夕方やった後はまた昼1回とかね、そういうのがちょっとうちの中では発生するんですけど、一般の方ではその水やりねなかなか難しいと思うんで、そういう場合はちょっと上に水苔を置いてみたりとか、鉢の下にまたさらにもう鉢、砂の入った鉢を置いて二重鉢みたいな感じでね、そうやってどうにかその気温上昇と木の成長に対して合わせていってもらえたらなと思います。これも結構5月頃枯らす方ね多いんでね、気をつけてください。では本日はね春から夏にかけてねやっておきたい作業、作業というか注意点みたいなのもありましたけど、そんな感じで結構長々とね説明させていただきましたけど、この辺特にね注意していただかないと本当に枯れることがあるんで、是非ともね気をつけて、忘れたらまた見直していただけたらなと思います。では本日は以上です。盆栽からしたらもったいない北谷4004代目北谷隆一でした。チャンネル登録高評価メールマガジンもよろしくお願いします。